皆様明けましておめでとうございます。パワフルボムの真城です。ってことで今回はね、ツイッターかなんかである情報を聞きまして、くしゃみが出そうな時に加トちゃんペをすると収まるっていうの聞いたんでね、うちらが体張って実験していきたいと思います。いくよ。痛いんだ鼻が。うち普通に出ちゃうから、まず普通に出すわ。やかましいわお前。ほら笑うな。鼻か入れたままくしゃみしてんの、そりゃ止まんねえわ。そうくしゃみするじゃん。でクションってなって奥に入るじゃん。それでまたくしゃみ出るの無限ループ。じゃあね実験していきたいと思います。涙出てきた。やめて。本当にこちばし喜ぶなって。M なのね。マジで顔赤いから。名前真っ白だけど髪赤いから染めたんじゃボケ。お前らサボるなよ。ちゃんとやれよ。サボりに厳しい。いや、その顔見たら違う、今出そうやったん。マジで形見してるよ。形見お止まったよ。鼻水がでも止まる。新しいティッシュちょうだい。マジ止まるよ。やってみってマジでやってみ。止まるから本当に。マジで止まるよ。反対の鼻でもやろう。理不尽ベイベーかゆっ。加トちゃんぺって言わなくていいのか。言わないで今度やるね。必要がないじいや言うことで紛れる。鼻血出るよ。そうだよ。普通に騙されたじゃん。今見た。すげえ青空。そうだよ。加トちゃんぺほら止まるでマジ。やってみって本当に止まるから。ちゃんとペースの時は出すから。確かに手避けるからここを押さえればいける。強くあかん、へ出そう。そっちは出さないで。決め顔しながらくしゃみするね。押すなやめろ。やだ、こしょばし触んないで。なんで見てる。セックス。目がセックスでしょ。